でっかでっかアジ、でっかアジ。アジだ。アジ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 。やったやったやった。そんなでかくないけど。ああ来たね今。カサゴほど簡単じゃないっていうのは面白さの一つだな。あ、ん？これカサゴっぽいな。ワンチャンアジ？やったー。ケンアジ。なかなかいないですね。最後の1時間で来てくれるといいんですけどね。どうなんだろうな。いろいろ試してみないと。いやー来たぞ今。来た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 。来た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 。イエー、あ、またやってしまった。ちょっと大きいぞこれ。上がってこない。あ、カサゴ？ええ、おおマジ？一応なんだ？お、でっかでっかでっかアジ、でっかアジ。取ってくれ、頼む頼む。やったー。おー、やったー。でっかでっかこれはでかいです。でかやったぜ。めっちゃ引いてましたもん。めっちゃ引いた。こんなんいるんや。ビビった。全然上がってこなかったもん。ワニ釣れたんかなと思いました。ワニグレート持ってきてくれた。よかったね。いやー嬉しい。これは嬉しい。めちゃめちゃ下潜ったわ。やったね。マジ？上がってこねえな。また上がってこない。上がって、お、メバル。あ、マジですか。いりますまたランチ。いや、いらない。しゃあ、でかい。やったぜ。メ
バルもついに。でかいでかいよ。でっか。でかいよ。めっちゃでかい。20はあるよ。てか太い。おっちゃんメバル来たよ。来始めたね。追ってきてた。これもでかい。全然いないね。ちょっと少ないですね。ああ、怪しい。これは怪しい。そこの方で。うん。ホールで食ってるわ、多分。お、メバルだ。あ、20ある。やった。持って帰ろう。おう、いいサイズよ。